やめてよ、もう一番ブスなんで。めちゃくちゃ練習熱心で、機械の全体的になんですけど、基本的に一つの区切りとして、また来週もありますが、今期の一つご挨拶をさせていただきたいと思います。綺麗。笑顔でニコニコして、このね、教室の第3期生を明るくしてくれました。こんなん作りました。はい。もうリクは多分皆さん今日ご覧いただいても分かる通りもうゴリゴリの末っ子キャラなんですけど。でもバディとね、はい、ヒロトはねもうみんなに優しくて、僕たちにも優しくしてくれてね、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい。早い。ありがとうございました。じゃあみんな見せてよ。はい。楽しかったです。はい、見て。この男らしい作品を。ちょっと私の方ここの大人の部分をちょっと私が体験してたので多分。
実際やるんですけども、じゃあ子供たちも皆さんちょっと立っていただいて。